寒かった。動画すんなって。もしお湯が余ったら俺に分けても。飲む。あとトマトあります。いや、そうしたのをもう一回交換します。ポケモン系のすごいじゃん。めっちゃ葉っぱ。ごめん。じゃあ常に周りの人が待っといて。ごめんや。嬉しいからこうが。ナイスナイスナイス。